kapituliere niemals! Das ist empörend! Ich habe Berlin vor Jahren gegen die Roten erobert und werde die Stadt bis zum letzten Atemzug gegen die Roten verteidigen. Die wenigen Stunden, die ich noch als deutscher Reichskanzler zu leben habe, werde ich nicht dazu benutzen, meine Unterschrift unter eine Kapitulationsurkunde zu setzen. Wir müssen die Zivilbevölkerung schützen. Es geht, für was ist uns umsteht. Вот Артём Сафронов, я исполнительный продюсер проекта World of Things Blitz. Ребята только что познакомили вас с основной механикой новой фичи, которая нас ждет в обновлении 3.8. Но это лишь начало. Мы планируем опубликовать большое количество гайдов, статей, информацию про пресеты, видео, чтобы целиком и полностью донести до вас ту мысль, которую мы закладывали в данную фичу. На мой взгляд, это супер круто. Mein Führer, vielleicht handelt es sich ja wirklich um Fernfeuer. Sie erwähnten eine Eisenbahnbrücke über die Oder. Ach, Unsinn! あ、どうもどうもよろしくよろしくおはようございます、二等兵ですよ。なんだろう、挨拶で息の消すのをやめてもらっていいっすか。さて、今回乗っていくのは、バンユーロスウェーデンティア80戦車。エミオ1951。まあ、エミール君の派生型らしいですよ。基本性能をドン。まず、車体走行に関してですが、大体傾斜込み込みで200ミリ前後くらいです。甘い角下の弾なら弾けるかも。角上相手には弾けませんね。残念。砲塔に関しては硬く、220ミリから280ミリ前後といったところです。ハルダウンができればかなり強力ですよ。そして開幕からドラキュラ君がやらかしてますね。それはひどい。機動力に身を任せて突っ込むから。戻りまして、地方には 10.5 センチオートローダー砲を装備。無印エミール君との比較ですが、めんどくさいので息より引用しました。まず装填時間が若干短くなってますね。次に貫通が結構上がってるように思います。しかし単発は下がってしまった模様。両角は一度ないけど、あんまり変わらないかな。他にも最高速度が上がっていたり、旋回が上がっています。しかし、走行が若干薄くなって、特殊消耗品も詰めない仕様となっております。それは安全の中央ハイダウンポジから、あいつ硬いシティガーデイヤ、狙ってそいやっと。で、最後の一発はキューポラをよく狙って、ここが、そいやっと。ナイスショット。なんだお前、リプレイ見てるとき割とこの S3 にびっくりしたのは私だけでしょうか。装填時間中はもう少し解説します。DPM は飯と換気扇で2078とティア8なら普通の数値。でもこいつはオートロだから貫通アップでいいかもしれないすね。そして余談ですが、重戦車とか言っときながら手越しライト君より軽いらしいっす。え、うぜやん。手越しライトが30トンに対し、この子は26トンしかないんですよ。手越しが重いのかこいつが軽すぎるのか。ということでラムアタックには十分注意されたしです。ボン、ボン、ボンをしている時が、一番正義時間ある。ナイス撃破です。オートロなのでボーンスキルが出やすいですね。ボーンスキルは早急に成長させておきたい。ラインメタル君を美味しくいただけたけど、まだまだ戦況はわからないです。こちらは枚数振りですので、油断できない。そろそろ装填も終わるので、ティガー君をペロリしますよ。カドマチスさん君、割と全然張ってくれてますね。ほんまありがとうございますやで。ホテル浦島からしたら。ホテル浦島要素どこ？ここ？ふむ、ティガー君は溶かせたけど、VK100 とスマカスウールがいるので厄介。残った一発どうしようかな。このまま再装填入れてもいいけど、せや、あいつに撃ったろ。そいやっと、ボン、ボン、ボンをしている時が、一番正義実感する。もはやガスオジが実況シリーズのレギュラーメンバーになりつつある。今シーズンはオリンパスなのでガスオジはあまり見かけないですね。申し訳ないが別ゲーの話は NG。再装填が20秒くらいあるので、ちょっと長く感じますね。あの S3 がどこまで耐えれるかによって変わってきそうです。優先順位は、ウームどっちも厄介だからな。走行的に後ろを向いてる今がチャンスなので、VK100 からですね。うむ、エア8番マウスこと VK100 をここで削っておけるのは大きい。S3 君お疲れ様です。全然発射くれて助かったぞ。よしよし、ワンパン圏内まで持ってこれましたね。ここから長い装填ですが、こいつの砲塔走行ならなんとかなるかも。ここで一旦戦況を整理と。うむ、味方はワンパン圏内の T29。敵は VK とスマカスと IS 流ですね。あ、IS 流はやってくれたそうです。ナイスナイス。んじゃ、ヘルスに気をつけながら毎秒投稿すれば勝てますね。毎秒投稿言われすぎて自動変換で出てくるとか頭おかしなるぞ。すげえ今更だけど相手の VK。お前そんなんだからスマカスって言われるんだよ。うん、今のは貫通できる判定だったと思ったんですけどね。やはりあいつには何か強烈なパワーが。とりあえず武家100は撃破できましたね。あとはパパパッとスマカスを撃破して終わり。あ、D29 それは。うん、まあ僕もそれ結構やらかすから人のこと言えない。いやいやとやつ。って言われるのを防止するために最近は生放送頑張ってますよ。だいたい100人以上の方が毎回言ってくれるようになったので、感謝の極みです。感謝感謝。じゃあお前その感謝の力の前にひれ伏せろ。敵車両撃破。これにて戦闘終了です。結果は、5465ダメージ4両撃破で M バッチ、ハルダウンでオートロの火力を活かせましたね。総評は、長所はエミールより改善された飛行性能に機動性、プレ車なのでクレジットも稼げる、短所は軽戦車より軽い車体でラムアタックに弱く、エミールと比べ特殊消耗品が詰めない。今回はここまで、ご視聴ありがとうございました。次回もよろしくね。バイバイ。